こんにちは、村松亮太郎です。アーティストをやっております。この度アサヒスーパードライからお話をいただきまして、食とアートを掛け合わせた体験型レストランツリーバイネイキッドを生み出すインスピレーション源となった5つの要素をお話ししたいと思います。ツリーバイネイキッドというのも場ではあるんですけど、まあ、我々の一つの作品なんですけどね。飲食店ってまあまあ飲食店なんですけども、ストーリーに沿って1時間半の映画に近いというんですかね、ある種そういう体験になっています。そこには造作だったり映像だったり音、そして先ほどの香りで、テクノロジー、もちろん食、そういったものが融合して行われる体験です。注意というものは非常に重要な要素になってます。人って昔から木の下に集ったりするじゃないですか。それこそお腹を空かして食べるだけだったら家でもいいわけで、それがわざわざ人が集まったりして食事をするってどういうことだろうっていうことが一つレストランをやる上であったので、そこがまあツリーの下に集うという意味合いがありました。まあ、今こういうデジタルの流れが大きくあって、マッピングとかを街の中でやったり大きなイベントをやってたんですけども、もっとこれが進んでいった時に、こういった音がどういうふうに僕たちの暮らしとかライフみたいなものを豊かにしてくれるんだろうというのは当然あるテーマで、そう考えた時に一番基本になっているところの衣食住の食、そこを注目したんですね。これは香木と言います。これをですね、削るんですね。削って燃やすことによって香りが発生するんですけども、その香りを聞くんですね。だいたい食事だったら最初に食前酒みたいなものをいただいたりすると思うんですけども、ツリーバイネイキッドにおいてはこの香木を使って香りを嗅いでもらうというのが食前酒の代わりにあります。ランダムなようだけど、実はある程度の規則性が同時に存在しながら世界を作っているというものに惹かれていて、本当に僕の多くの作品に、幾何学模様というのは使われています。ツリーバイネイキッドの今やってるテーマはカレードスコープオブライフと言います。あらゆる要素が集まって美しい世界ができていると、そういうストーリーになります。実際まあその物理的に旅に行ったとしても、その行った先々の人々だとか建築だとか、すべて、インスピレーションに、なりますよね。何かやっぱ新しいことに出会っていくこと自体が旅だとしたら、それこそもしかしたらデジタル上でもそういった仮想体験ができるのかもしれないし、ツリー自体もそういった意味で僕は1時間半の旅のような体験にしたかったし、そうなってると思います。この食という体験、アートという体験そのものがアップデートされた形がツリーバイネイキッドなのかなと思います。そこにはデジタルだとか VR だとかも入ってると思うんですけども、まあ、コンセプトの中でもこう例えば自然とテクノロジー、デジタルとアナログ、食とこうアートみたいな別というか対極にさえありそうなものを共存させていますね。ライフにクリエイティビティをっていうのをまさに体現するような場に育っていってほしいなと。改めてになっちゃうんですけど、音楽をすごくじっくりまた聴いてます。かなりの実はオーディオマニアでして、これはもう昔からなんですけども、なんかそういったものに魅力を感じていますね。ヴィンテージのものが多いですね。70年代のものだとか60年代のものとかも実はあるんですけども、音楽から気づかされることというのが非常に多い。特に時代背景も一緒に学んでると、その時にどういう時代だったかみたいなことも同時に学ぶと非常にこう見えてくるものがあって、木、食、香木、幾何学模様、旅をご紹介しましたが、これらがツリーバイネイキッドという体験型レストランのインスピレーション源になっているわけです。